みんなが大好きこのゲームをやりたいと思います。あー僕大好き、ウミガメのスープ大好き、甲羅の部分の出汁が一番好き。そうなんだ、本物が好きだこれ。ちょっと黙っててね、本物が好きな。はい、なすじくんちょっと黙っててね。はいパパ、はい、ということで、このゲームですね、はい、カラチョウくん知ってますか？うん、やったことない。そうだね、これ結構有名だからね。はい、ということで、まあ簡単にね、視聴者の方に言うと、こんな感じで、まあ問題問いみたいなやつが出て、はいか家で答えれる質問しながら、この真実にたどり着くっていうようなゲームでございます。ただまあね、ルールはね、正直見てたら一瞬でわかるんで、例題1問やりましょう。はい、医者はどこだ？病院。あ、違う、ちょっと聞いてください。そういう問題じゃないから。お客様の中にお医者様はいらっしゃいませんか？その言葉を聞いて漫画家のおさむは立ち上がった。一体なぜ？はいはい、このおさむが医者だった。いいえ、漫画家です。書いてます。おさむさんの名字は手塚ですか？わからない。わからない。わからないの答えもあります。わからないか。まあ関係ないです。おさむさんはトイレに行きたかったですか？いいえ。あ、でもまあそういう感じだね、質問的には。おさむさんは室内にいますか？はい。あつか、どこにいるかとか考えようぜ。そう、はい、室内。おさむさん病院にいますか？いいえ。じゃあ場所は、はい、飛行機ですか？はい、裏には飛行機って書いてないけど飛行機でいいです。はい、そうしましょう。おさむさんがハイジャックしてますか？いいえ。おさむちゃん、おさむちゃんじゃない、おさむさんはハイジャックしておりません。おさむさんはすでにパラシュートをつけていましたか？脱出する器具をつけてましたか？いいえ。だから飛行機じゃなくてもいいわけだよね。あ、でもまあ一応でも飛行機、ね、飛行機だと思って、飛行機だと思った方がいい。飛行機だと思って。医者、おさむさんは医者に関係があることで立ち上がりましたか？医者に関係があることで立ち上がった。まあこの、ちょっと問いを変えると、うん、お客様の中にお医者様はいらっしゃいませんかという感じの呼びかけに対して立ち上がりましたか？まあ結果的にそれで立ち上がったことになります。結果的にそれで、こう言われなかったらおさむさんは立ち上がらなかったんで。あー、はい、分かった。なるほど。おさむさんの席は、はい、廊下側ですか？おー、おー、そういうことか。廊下側ですか？はい、はい、じゃあおさむさんの隣に医者がいましたか？はい。あー、よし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 。そういうことでございます。そんな感じではいと言うだけでこの真実にたどり着く。答えはお客様の中に、いい、なるほどね、お医者様いらっしゃいませんか？その言葉を聞いておさむ様の隣に座っていた、紳士が手を挙げたので、彼は通すためにおさむさんは席を立ったのだった。いいやつじゃん、おさむ。どういうことですか？いいやつっていうか、立たなかったらやべえやつだから。トリッシーじゃん。なんか足引っ込めるだけとかもかもしれないよ、なんか、というような、ゲームでございます。なるほどね。いいね。さあ、ということで本番みたいなもんなんですけど、はい、まあみんながね、一人一問だけ、順番に出しながら答えていくみたいな形式にしましょうか。うん、じゃあタラチオからやるか。俺とアイナ選手で答えれば。あ、オッケーオッケー。はい。じゃあちょっと簡単なのから言っていい、うん、これじゃあ。簡単なのからお願いします。じゃあここに置いてください。はい。じゃあこれいこっかな。はい。苦い思い。苦い思い。はい。コーヒーカップにコーヒーを入れたエリさんはやってしまったと後悔した。はい。一体なぜ？エリさんがコーヒーを飲みますか？エリさんが、飲む予定でした。うん、エリさんはそのコーヒーカップにコーヒーを入れるつもりでしたか？ノーノー。いいえ、違うものを入れようとしてたんだ。エリさんはそのコーヒーを飲みましたか？ノー。俺飲んでない。なんか違うんで、コーヒーカップにコーヒーを入れたエリさんっていうのがもう、あ、何？遊園地のコーヒーカップですか？クソ早いや。そういうことが。本当に、はい、そうです。遊園地の、エリさんは遊園地でコーヒーカップのアトラクションに乗りました。バカかよこいつ。その時に持っていた本物のコーヒーを落としてアトラクションのコーヒーカップが落としてしまった。落としてね、これ遊園地のコーヒーカップにコーヒーはそうバカかよ。落としたのね。なるほどね。そりゃそうよ、そりゃそう。そりゃこぼれるよって感じ。止められるの入り口で。あ、いいねいいね、いいね。わかりやすかった。これわかりやすいやつ。うん、こんな感じ。じゃあ俺も一問だけいきましょうか。はいはい。じゃあこんな感じの問題を。長すぎる行列。お、1時間待ちと聞いて行列に並んだ女、しかし彼女に順番が回ってくるまでなんと1年もの月日がかかった。うん、一体なぜ？行列ができているのは、はい、何か売ってる店ですか？いいえ。乗り物に並びましたか？あ、はい。乗り物。乗り物です。遊園地ですか？はい、遊園地なんだ。遊園地です。いいね。開園中の時間に起こったことですか？はい。
遊園、うん、空いてたんだもんね。閉園してたわけではないですか。閉園してたわけじゃないです。ないですよね。とりあえず乗れなかったんです。乗れなかった。1時間待ちのやつに彼女は乗ったんだけど乗れなかったんです。アトラクションですか。アトラクションです。はい。点検してましたか。いいえ。予約をしましたか。いいえ。僕たち乗ったことありますか。あ、でもこれははい。あ、そうなんだ。多分乗ったことあると思う。まあ別にどれでもいいんだけど、まあ、どれでもいいんだ。行列に並んだ女と、はい、彼女はこれは同一人物と捉えて。あ、同じ人物です。で、はい、この彼女は、あ、分かった。はい、よ、分かったなら、お、うん、身長制限はありますか。はい。あ、そういうことだ。なるほどね。オッケー、オッケー、オッケー。じゃあ、いいね、その時、そういうことだ。じゃあ答えパートどうですか。うん、いいよいいよ。じゃあそのジェットコースターとかそういう、うん、身長制限でこの身長以上じゃないと乗れない。はい。で1時間待っても乗れなかったけど、はい、来年は背が伸びて、なるほど、ね、乗れるようになった。もう完璧です。素晴らしい。賢い。これはすっきり。いいね。これいいね。これいいね。ちゃんとなんかタラチオとかエナ選手がちゃんと答えてくれたら嬉しいし、ね、全くその通りです。一言一句違います。1年越しでアトラクションに今身長伸びて乗れるようになりました。はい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 、はい、さあじゃあ愛の先生いきますか。いきますか。もう難易度4なんでもしかしたら難しいかもしれないですけど、この中で一番ちょっと沼るかもしれない。怖いわ、うん、まあでもこれまあ納得はできる答えでした。納得できる、はい。出題された4択問題に C、 英語の C ですね、はい、英語の C と答えた吉尾くんは正解だったんですけど恥をかいてしまいました。一体なぜでしょうか。なるほど。うん、出題された4択問題で C と答えた吉尾君はちょっと難しいと思いますよ、俺は。あ、でも俺、はい、周りはうるさかった。周りのうるささは関係ないです。シーみたいな。うるせえってやったよ。答えちゃったではない。その4択っていうのは ABCD の4択ですか。いいえ。絶対そうだ。これ大事だと思うが、その答えた C は女性のカップ数ですか。いいえ。違う。それは恥をかいちゃうわ。正解は恥をかいちゃう。いや、そっから別になんかあったわけじゃないけど、いいえ、うん、好きなおっぱいのカップ数聞かれて恥かいたのか。もう4択問題やろ。4択問題質問ちゃうから。違うか。そっかそっか。今俺沼ってたわ。吉尾くんは学生ですか。吉尾くんは関係ないですか。まあこれは多分関係ないですね。関係ないです。関係ないです。出題した人は先生ですか。そういうのも関係ないですか。どちらかといえばそうであるけど、あんまこれ関係ないかも。関係ない。出題した人は女性ですか。めっちゃ聞く。関係ないです。関係ない。関係ないです。関係ないこともどんどん聞いていこう。関係ないです。なんか引っかかるかもしれない。吉尾くんっていう名前は関係ない。関係ないです。関係ない。ヨシイオくんじゃない。関係ないです。なんかそれも違う。この、うん、選択の問題の選択肢っていうのは 1,2,3,4 でしたか。いいえ、いいえ、数字ではありません。4択の選択肢の中に C は、アルファベットの C はありましたか。なんとも言えません。あ、これはありますね。この C はあります。 C はある、OK、この C はあります。 OK、OK、あ、だから例えばなんですけど C の、吉尾くんは綴りの C とかを間違えま、C の綴りを間違えましたか。いいえ。あ、俺分かった。分かった。マジで。やばいやばいやばい。田中君そうする。視力検査ですか。はい。本当は上下右左だったんだけど C って言っちゃったから本当は右なんだけど。めっちゃ納得するみたいな。お前天才だ。天才これは。天才だ。柔らか強じゃん。すごいわ。これすごいわ。また別の動画でクソ沼ってる。沼ってる方の動画先上がってる。やめてくれ。ゴキブリサラダの方が先上がってるわ。クソ沼ってる分俺ここで取り返してくれ。ここで取り返してるな。いやうまいうまい。じゃあちょっと早かったから、はいはい、あと1問か1問ぐらい。タラチョがちょっと難しいなったよね。難しいのと、まあこれ納得いってくれるか分かんないんだよね。あ、じゃあ最後にそれやって終わるか。それやる。あ、ちょっとタラチョが無双してるから俺らで答えたどり着く。そうそう、分かる回みたいなやつ。ちなみに俺の動画なのに俺1回も答えたどり着いたじゃあ僕答えますんで。もう本当に妄想していい、想像っていうか。 OK、 はいはいはい、うん、OK、 そういう状況限られてる、ね、これでいきます。はい。悲しき画家、男は目の前に座る友人の似顔絵を描きながら涙を流した。一体なぜ。友人は女性ですか。どっちでもって感じですかね。なるほど、なるほど、はい、玉ねぎ切ってましたか。切ってない。もう似顔絵描いたって書いてんじゃん。分かった。これいけるわ俺。マジ。友人は死んでますか。
生きてます。生きてるんだ。なるほどね。友人は嫌いな人ですか？いや多分ノーじゃないかな。ノー、うん、友人はちゃんと人間ですか？人間ですね。人間なんだ。目の前に座る、そう、男の目の前に、実際に実物の友人が座ってますか？友人が座ってます。イエスです。座っている。涙を流した理由だよね、絶対に大事な。まあそこがね。男は泣きたくて泣きましたか、自らの感情で泣きましたか？感情で泣いちゃいましたね。感情か。悲しかったですかってこと？悲しかった。言葉悲しかったですか？はい、男はこれ悲しかったと思います。悲しかったからね。男は絶対に似顔絵描かないといけなかったんですか？はい、イエス。男の、あ、イエス、絶対描かなきゃいけないんだ。男の絵が下手くそでしたか？男の絵は、いや、多分そこ関係ないけど、まあ、ノーじゃないかな、ノーじゃないかな、多分。ノーですか、はい。友人は、その、絵を描いてもらうことで喜びましたか？ノーだと思います。ノー。はい。ノー。ノー。友人が、絵を描いてもらう、その、似顔絵を描いてた、頼んだんですか？頼んでないです。頼んでない。なんだ？なんだ？なんだ？あ、でも、すげえいいね。すげえいい。すげえいいの言ってる。まあ、ある程度、いや、そこまで考えてくれてんなら納得いくかも、これ答え。室内ですか？室内ですね。室内なんだ。外ではできませんか？外はほぼないと思います。ほぼない、うん、学校でやりますか？学校ではないですね。ノーですね。学校じゃない。なんか特定の場所でやりますか？イエス。特定の場所なんだ。特定の場所は室内。それはイエス。アトリエですか？ノー。男はそれで似顔絵描いたことでお金をもらいましたか？はい、もらいました。お金は友人からもらいましたか？因縁。ノーですね。ほう。友人は、はい、あ、待って、分かったかも。友人は悪いことをしましたか？お、イエス。お、あ、そういうことか。あ、分かった、そういうことか。そういうことだ、待って。え、だから犯人じゃなくて、待って、でも目の前にいるんだ。俺、待って、俺が思ってたの違うかも。俺、この顔を見たら110番みたいなやつかと思った。あれじゃん、法廷で。そうだ、それでしょ。それだ、法廷で。裁判所の法廷で。そうだ、正解。めっちゃ正解。それだ。そう、ニュースに出るやつだ。まさにですね、男は裁判の様子を書く法廷画家だった。はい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 。で、ある凶悪犯の裁判を書いてほしいという、うん、依頼を受けて法廷に向かうと、被告席には男の古い友人が姿。ああ、悲しい。悲しい。で、男は犯罪した友人の顔を描きながら涙を流した。なんで愛おしい。なんで取り消し。なんで愛おこれ。どうして幼女を幼女さらったんだ。お前、俺だけ幼女さらったになってんだ。告白人目。食い逃げまでは良かったのに、お前。しかもな、俺が気持ちよく答えたいって言ってさ、ドンピシャの質問じゃん、俺の。友人は悪いことしました。そう、だから俺トリッピン分かってんのかと思ったら、なんかここで分かってんの。モンタージュがどうか。あー、そっか、そっち行っちゃったかと。俺一瞬犯人の似顔絵描いたんだと思ったのよ。でも、それでも目の前に、でも目の前にいるって言ってたから、うん、目の前に行ったら描かねえなと思って、うん、俺は終わった。横取りしました。横取りされました。これ結構納得いくな、そう考えてくると、うん、よかったよかった。はい、ということで、今回はウミガメのスープを遊びました。はい、おもろかった。いや、おもろかったね。やっぱおもろかった。安定しておもろいわ。いや、俺が一番も答えなかっただけが悔しいけど、向いてないですよ、トリッピンさん。キャッスル能力にかけてるサイコパスだから。サイコパスだからな。終わりまーす。向いてないですよ。はい。